まだクジラの声をただの鳴き声だと思っているんですか？そのままだと人類は地球に潜むもう一つの文明を見落としたまま、その知性を永遠に失うことになります。2024年 MIT の研究チームはマッコウクジラの音の中にアルファベットを発見。続く2015年には人間固有の特権だと思われていた母音の存在まで特定されました。彼らは今この瞬間も AI が驚愕するほどの高度な文法で互いの名前を呼び合い、数千年の歴史を語り継いでいます。これはもはや動物雑学ではありません。深海で交わされる異種族との外交です。言葉の壁が崩壊した時、この世界の主導権がどちらにあるか、あなたは思い知ることになるでしょう。